藤間でございます。今日も仮想通貨に強み上げてからビットコイン、イーサリアム、リップル、IOST、シンボルのチャート分析をしていきたいと思います。はい、じゃあ今日もね、早速ニュースを読み上げますね。今日もコインポストの記事から、ビットコインの最高値更新した後、機関投資家によるアルトコインの関心が高まっているというニュースでした。コインシェアーズが昨日開示した数字レポートによれば、先週の仮想通貨ファンドへの金融商品への資金流入額は1億7400万ドルとなり、12週連続で流入超過となりました。特にビットコイン先物 ETF の影響で、直近8週間の流入量は28億ドルと大きく伸びたと。資産別ではポルカドットが過去最高の流入を記録したほか、トロンとかも流入が激しかったとかいう話がありました。まあ、ということで、まあ、仮想通貨のビットコインがね、まあ、一旦ちょっと市場されたかな更新したけど、まあ、ちょっと一旦売られてて、他の仮想通貨にもお金回っていますよというニュースでした。このニュースはまあポジティブですね。はい、次ね、アップルの CEO の、話です。ニューヨークタイムズのオンラインイベントディールブックで、アップルのティム・クック CEO が仮想通貨に言及する場面がありましたと。ティム・クックは知的好奇心を満たすため、プライベートで仮想通貨には投資しているということを明かして、保有資産におけるリスクヘッジの観点から見れば理にかなっていると評価した一方で、アップルが企業として事業投資することについては、まあ、現時点でその考えはないということを否定しましたということですね。まあ、ということで、まあ、まあ、アップルもね、仮想通貨を使ってなんか新しいサービスとかできそうな気がするんだけど、今のところね、その Facebook だとか、まあ、Google とかね、まあ、テスラみたいに、まあ、その企業として何か仮想通貨でやるという、まあ、ことはないということを、まあ、はっきり断言したということで、まあ、この記事は、ネガティブですね。じゃ次、リップル社の、ニュースです。今ね、絶賛、SL2021 開催してますけども、まあ、その中で、新しいサービス、リップルリクリティハブっていうのをね、2022年にローンチするっていう計画を発表しました。このリップルリクリティハブっていうのは、暗号資産の流動性を確保するためのサービスで、仮想通貨の普及を拡大するために簡単に流動性を確保できるソリューションを提供して、銀行やフィンテック企業らの仮想通貨業界参入を増やすことが狙いと。最初はリップル、ビットコイン、イーサリアム、ライトコイン、イーサリアムクラシック、ビットコインキャッシュの6つを使ってサービスを提供するということでした。まあ、リップルはね、今まで2年間ソウルキンソリューションの ODL っていうね、オンデマンドリクイディっていうのをね、提供してきたんですけども、それはね、 XRP の流動性を提供してきたんですよ。今回はリップル以外、XRP 以外のコインも流動性を提供する新しいサービスということで、まあ、リップル社がいろんなね、銀行とかフィンテック企業とまあ提携して、まあ、そういう会社が、仮想通貨のサービスを始めるっていうことに手助けするということになります。で、この記事はね、ポジティブですね。じゃあ次、コインテレグラフからの記事です。バイナンス NFT でブロックチェーンキャラクターを飼育する新しい形のデジタル資産ゲームクリプトモンっていうのがね、始まりましたってことです。まあ、ポケモンみたいな感じで、なんかモンスターを育成するゲームらしいんですけども、これがちょっと面白くてね、最初ね、クリプトモンを始めるために卵を手に入れる必要があるんですけど、流通する卵はまだ今6200個しかないと。でもこのクリプトモンに興味持ってる人は7万人ぐらいは少なくともいるらしいので、かなりこの卵の価格が高騰してますって話があってね、レアなね、クリプトモンの卵だと 54BNB 3万円ぐらいかなとか、さらにね、希少性の高いレジェンダリーゼロ世代の卵は市場で 72BNB 47,500ドル、あ、違うか、 54BNB は30万円ぐらいですね。 72BNB は50万円ぐらいですということで、かなり高騰しているということで、
まあ、引き続きね、まあ、この、まあ、メタバースと NFT と仮想通貨っていうのがまあ結びついて、まあ、ゲームの中でね稼ぐ人も出てくるということで、まあ、非常にいいと思いますので、仮想通貨興味なかったけどゲーム大好きって人もね仮想通貨持つようになるので、このニュースはポジティブでやりたいと思います。はい、じゃあね、今日もビットコインからチャート分析いきたいなと思います。ビットコインが66,000ドル付近を、まあ、推移しております。まあ、昨日ね最高値68,500ぐらいつけたんですけども、ちょっと下げてます。とりあえず週足はこんな感じで、これね、眩しいので、一旦電気は消しますが、ちょっとまあ一服感はありますよね。まあ週足では陽線まあ1回出てますが、日足で見てみたら、まあ2日連続陰線なんですよね。まあ、こんな感じで平行チャンネル上に抜けて最高値更新したんだけど、なんかちょっと今横横って感じでね。まあ一旦横横するか、まあ一旦例えばこの平行チャンネルの、裏タッチぐらいまで行く可能性はあります。裏タッチするんだとすると、この辺なので、もうちょっと上か。この辺なので、まあ、62,000ドルぐらいまで落とすっていう可能性もあると思います。だからまあそうね、一旦ちょっと今日ニュースだったのにね、ここでまあ売られているので、まあその資金がアルトコインに回ってくると。その間にアルトコインが上がっていると。で、まあ横横したり、ダラダラ下がってくるっていう可能性があるかなと思いますね。まあでも、11月、12月っていうのは仮想通貨かなり上げやすいので、ビットコインもね、まあ、ちょっと突き足で見てみますが、かなり上げてくるんじゃないかなと思います。最終的にはね、11月末ぐらいにはね、まあこれ突き足なんだけど、まあ、11月これだけの大陽線なんで、11月、12月って感じでボンボンと大陽線出て、まあ遅くても12月にはビットコイン1000万円以上はいってるでしょう。そんな感じで見てます。じゃあ次イーサリアムいきます。イーサリアムもちょっとね一旦一服感が出てますが、4700ドルですね。週足ではこんな感じ、連続陽線ですね。まあ、かなり強い、上昇です。5週連続陽線って感じですね。で日足で見てみたら、まあ、引き続きこのね平行チャンネルに沿って上がってきているので、まあ、2日連続陰線なんですけど、まあ、一旦調整って感じね。まあ、これ終わるまではね、ずっと上昇してくると思いますので、まあ、ちょっと安心して見てられるかなと。ロング取ってる人はもしこの平行チャンネル割れてきたら一旦決済するって感じで考えていけばいいかなと思います。そんなところで目線変わらないですね。じゃあリップルですね。リップル私は昨日ね、予定通り、23時のちょっと前ぐらいに、全部ロングを決済して現物も全部売って、ゼロリップル状態になりましたけども、思ったより落ちてないですね。まあ、まだね、今、スウェールやってる最中なので、ちょっと判断つきにくいと思いますが、このままスウェールで大したニュースなかったら、ダラダラっと下がってくるって可能性はあると思いますので、ちょっとまだ買わないと思います、僕は。しばらくね。一旦上げたけど、まあ、陰線が出てるっていう感じですね。まあ、そんなに下げてないよね、だからね。今、1.23 ドル、140円台なんで。まあ、少なくとも、この大きな三角持ち合いの裏タッチぐらいまでは落とさないと僕は買わないかなという感じ。130円ぐらいまで攻めて落としてくれないとって感じかな。まあ、スウェールね、わかんないからまだあと1日ありますから。うん。まあ、それ次第でしょうね。はい、じゃあ次 IOST いきます。IOST ね。あんまり値動きはないですね。0.051 ドルですね。6円は切ったぐらいのところかな。まあ、相変わらずあんまり変わってないですけども、まあ、100日移動平均線支えられて、まあ、若干、まあ、地上げしてきている感はありますので、で上にね、50日移動平均線あって、ここに阻まれているので、ここを上抜けてから強く上昇してくるかなと。思いますので IOST 信者の人はもうしばらくお待ちください。
じゃあ次、シンボルいきましょう。シンボルはちょっと強い上昇をね、昨日してましたね。まあチャート的にはこうじわじわと上がってきているタイプなので、とてもガチ押するのにいいなという感じかなと思います。あと iOS みたいにバーンと上がってバーンと下がるみたいなね、そういう感じではないのでいいと思いますが、シュワシュタはこんな感じです。まあ、一応横横してますので、まあ、今底固め中なのかなっていう感じですよね、この辺のね。今価格が 0.37 なんですけど、この辺の 0.34 とかでね、底固めしてるのかなっていう感じで、日足で見てみたら、そうね、一旦ちょっとこの上昇トレンド割ってるので、その後ちょっと僕触れなかったんですけど、その後も落ちないですよね、なかなかね。 この辺がそこ固まってきてるか、待ってね、だから移動平均線が近づく、でこっちもチャートが横横して当たったあたりから上に伸びてくるんじゃないかなと、まあ、そんな感じで見てますので、もうちょっとかかるかなという感じです。まあかなり、上がってくるでしょう。まあ与沢さんが注目してるぐらいですから。はい、というわけで今日も仮想通貨のチャート分析してみました。今日の動画が役に立ったって方はぜひチャンネル登録と動画のグッドボタンお願いします。そして動画の説明欄に僕がおすすめしている仮想通貨取引所を紹介してますので、ぜひざっと見て登録をしてみてください。最後までご視聴ありがとうございました。藤原でした。また明日。仮想通貨投資をやるなら動画の説明欄にあるバイビットも必ず使った方がいい取引所になりました。もともと世界第2のデリバティブ取引所として FX がメインだったんですけど、最近は40種類以上の仮想通貨の現物取引もできるようになりました。将来的にはね、バイナンスと肩を並べるような総合的な世界トップクラスの取引所になるらしいです。入金方法は、他の日本の取引所から仮想通貨で送るっていう方法ができるんですけど、もう一つは、KYC 認証、本人確認をすればクレジットカードで仮想通貨を購入できるというシステムを導入しているので、日本の皆さんもとても使いやすい取引所になっています。しかもバイナンスよりね、手数料が全体的に安いので、僕は結構バイビットをメインとして使っています。ぜひ動画の説明欄から登録してみてください。いろんな仮想通貨をトレードしてみたい人はシンガポールの取引所のビットゲットもおすすめです。ビットゲットは世界第5位の大きな取引所になっていて、50種類以上の仮想通貨の現物取引と20種類以上の仮想通貨の FX 取引ができます。特に FX 取引は上級者のトレードをそのままコピーするっていうコピートレード機能、コピトレがあって、それがなんとね、ワンタップでできるっていうのが便利です。動画の説明欄のリンクから口座登録すれば500円相当のドルがもらえるのと、手数料が永年 10% オフになります。そして、初めて入金した人は 5% のキャッシュバックがあって、最大ね5500円分の US ドルテザーが、もらえます。ぜひ登録してみてください。動画を最後までご覧いただきましてありがとうございます。藤原の YouTube メンバーシップでは月990円で週に1回の投資に関するコラムを投稿しております。そして、月に1回僕に質問ができる質疑応答動画も投稿してますので、ぜひ入ってみてください。そして Twitter や Instagram の方でも投資に関する話や、僕のプライベートなども投稿してますので、 Twitter と Instagram ぜひフォローをお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。藤原でした。